アにアフリカ最大規模のスラムキベラがあります。ここでは貧しさから生まれたアイデアあふれるリサイクルが。古いタイヤだって職人さんの手にかかればわずか10分でサンダルに生まれ変わります。何でも再生してしまうアフリカンパワー。そのキベラスラムで一人のリサイクル職人と出会いました。15歳の少年です。家族のために大きな家を建てたい、それが彼の夢。スラムからの声、あなたに届くのでしょうか。この番組はトヨタグループ各社の提供でお送りします。Somewhere beyond the sea, she's there watching. 想像を超えて形にしていく、それがエスティマのマインド。エスティマインド。ニューエスティマデビュー。その車に終着点はない。終わりのない進化だけがある。新ゼロクラウン誕生。ゼロクラウン第2章始まる。60周年の感謝を込めて。 Let's make the style.「それはグッドデザインに包まれるというクオリティ」「本日の人生に」ビッツ見つけた。特別なビッツアイル。人口220万人、東アフリカ最大の都市ケニア・ナイロビ。この町で大きな問題となっているのがゴミです。貧富の差が激しいこの町、高級住宅地からは大量の生活ゴミが分別されないまま出されます。行き先は町の外れにあるランドーラという巨大なゴミ捨て場。そこで待ち受けているのはこの大きな鳥。体長 1.5 メートル。アフリカハゲコウは本来野生動物の死肉を食べるサバンナの掃除屋です。ここでは鳥と一緒に多くの人間もゴミを漁っていました。よく見ると缶やプラスチック容器など分別して集めているのがわかります。そしてゴミを持ち帰る人たち。実はこれらのゴミを買い取る業者がいるのです。そしてそのゴミは再びナイロビの市場やスラムに出回るといいます。ゴミの行き先の一つがここです。このキベラはアフリカ最大規模のスラム。電気も水道もない勝手に建てられた長屋が延々と続いています。正式な調査が行われていないため正確な人口は分かりません。広さはおよそ400ヘクタール。東京ディズニーランドの8倍ほどの広さに50万人から100万人がひしめくように暮らしています。このスラムで欠かせないのがリサイクルです。この機械は自転車の車輪を利用した包丁研ぎ機。
キベラの職人のほとんどはリサイクル専門です。この人の材料は空き缶。台にしているのは鉄道の線路です。彼の手にかかればわずか5分で貯金箱に早変わり。値段は15シリング、日本円でおよそ25円。これはそこから水が漏れるようになり使い物にならなくなった鍋です。どう直すのでしょうか。なるほど、底を張り替えるんですね。修理代は日本円にして400円。新しい鍋を買うと1000円もするので、底が抜けても修理する人が多いんです。仕上げの検査までちゃんとやります。わずか10分でこの通り。もう水は漏れません。Iko sawa, hata mtu akitumia hii na mwingine nunue mpya, zitaisha pamoja sasa. うまく治った鍋を羨望の眼差しで見ている一人の少年がいました。職人見習いのビクター・オコス君、15歳です。ビクターの店はスラムの外れにありました。鍋の修理だけでなく廃材を使って商品も作っています。彼は1年前に仕事を始めたばかりですが、もう自分でも作っています。仕事を教えてくれるのは義理の兄のダニエル。ビクターにとっては師匠でもあります。ここでも線路を台に使っていました。材料のほとんどはスクラップ。線路の台と金槌だけで細かい作業まで器用にこなします。ビクターが作っているのは七輪、ジーコと呼ばれ、スラムでは生活必需品。130シリング、およそ230円で売っていました。Kuunda hizi chuma na mguu, alafu kushikana hii na hii. Najua kama pesa hakuna siwezi enda sekondari. Sasa nilikuwa nafikiria tu nikimaliza shule nitakuja huku Nairobi.ビクターは田舎で8年生の小学校を卒業した後、ケニア西部の小さな村からナイロビに上京してきました。今は姉夫婦の家に居候中です。キベラには実のお姉さんグレースを頼ってきました。スラムには電気がないのでテレビや車のバッテリーを使います。これもリサイクル。料理に使うのは修理を重ねた鍋と自分たちで作った七輪。今のビクターの目標はお金を稼いで一日も早く自分の部屋を持つこと。6畳一間にお姉さんの家族といつまでも一緒に暮らすのはちょっと気が引けるのでしょう。そしてできるだけ早く仕事を覚え独立したい。そんな15歳です。キベラは60年代にスラムができ始め、今も拡大し人口も増え続けています。キベラの住民の多くは地方出身者で出稼ぎに来て住み着くことが多いようです。ですから同じ地方出身者